皆さん、お疲れ様です。SJ です。本日もよろしくお願いします。これを聞いてくれた方は、チャンネル登録の方をぜひ、よろしくお願いします。それでは、始めましょう。はい、そこでそこ。WBC バンタム級王座決定戦。1位のノニト・ドネア VS3 位のアレクサンドロ・サンティアゴが、試合終わりましたね。どちらが WBC のバンタム級チャンピオンになったかというと、いやー、これはもう衝撃な結果でしたね。まあ、結果を言いますと、4位のアレクサンドロ・サンティアゴが判定で勝利しました。いやー、ドネアが負けました。いや、ちょっとショックですね。まあ、このノニト・ドネア、ノニト・ドネアは直近で2022年6月7日に、あの忘れもしない井上尚弥選手との試合から、まあ約、まあ1年ちょっと経った今、のドネアが今どれぐらい動けるかといったところだったんですよね。ちょっとね、なんというかドネア、昔からね、本当に自分は応援してたんで、ドネアが好きでした、自分は。まあドネアといえばね、まあ西岡選手だったり、まあシドレンコをね、血だるまにしたりね、まあ前世紀のリゴンドと、もう最強決定戦をやったりね、本当にね、自分のね、ボクシング人生をね、大きくね、変えてくれた選手なんですよ、ドネアは。まあ見る専門ですけど、まあそのドネアがね、もうああいうね、もう衰えた姿をね、見せてしまうとね、なんだか悲しいですよね。ドネアは今40歳。まあそしてこれ、試合展開はというと、まあ、この、挑戦者というか、アレクサンドロ・サンティアゴが、まあ、身長ではね、大きく下回ったんですよ。まあ、リーチ。身長リーチもドネアより大きく下回りました。アレクサンドロ・サンティアゴの身長が、なんと159センチ。そして、ドネアの身長が170センチなんですよ。まあ、そして、サンティアゴは27歳。もう、今、上り調子のサンティアゴですね。サンティアゴも直近の3試合を、アンテオニオ・ニエベス、デイビット・カルモナ、ジュアン・ラミレス・マルケスといった、まあ、そこそこのね、もう名が知れてる選手を判定で倒してるんですよ。そして、この、まあ、アレクサンドロ・サンティアゴが、まあ、ドネアを常にね、まあ、手数で圧倒しておりましたね。まあ、手数と、あとは、サンティアゴはね、もうほんと機敏に動くんですよね。もう右に回ったり左に回ったり、もうサンティアゴは常に動いておりましたね。まあ、サンティアゴが特別何か武器があるかって言われると、あまりそれは感じなかったんですが、まあ本当にこの選手は練習してるんだなって思いました。まあ、ドネアは本当にジャブかもしくは単発でしか対抗できないんですよね。これはドネアはもう練習もあまりしてないんじゃないですかね。それかもしくはもう年齢によるものか。それか減量失敗だったのか。まあ減量でもドネアは厳しそうでしたよね。まあとてもじゃないけどドネアはまあスーパーフライで挑戦なんて言える感じではなかったですよね。まあこの試合はね、もう本当にサンティアゴの若さが出ましたね。まあサンティアゴ本当に練習してますよ。サンティアゴはまあ飛び抜けたチャンピオンかって言われるとそうは感じなかったんですが、もうサンティアゴのね、本当に、まあスタミナ手数。まああと、足が本当よく動いてましたね、サンティアゴ。これはドネア完敗ですね。まあとにかくね、まあ、アレクサンドロ・サンティアゴ、まあおめでとうございますといったところですよね。ドネアは、これはもう引退じゃないですかね。ここまでパフォーマンスが落ちたドネアをもうあまり見たくはないですよね。まあ、ドネアは十分やりきったと思いますよ。まあ、ボクシング界の功労者ですよね。日本も盛り上げてもらい、まあ、世界も盛り上げました。いやー、まあね、残念な結果ですね。まあ、これが現実です。そして WBC の新しいチャンピオンになった、サンティアゴが、まあ、次戦はどうなるか。次戦は、一応これ王座決定戦なんで、指名挑戦試合になると思うんですよ。そこで、この WBC のバンタム級ランキングが、今一番上にいるのが2位に、タイのナワポン・ソールビンサイですよね。ただこの、まあ、なんか、スター性のない
ノアポン、ソウルルンビン祭。なんか旨味がないですよね。まあ、スパイトマンでも全くいかないと思いますよ。この選手とやっても。どうなるんですかね。このまま指名試合になるのか。それかね、WBC バンタム級のランキングに日本人を探したら、なんと7位に栗原啓太選手がいますね。栗原啓太選手は、最高ファイトと、うまい関係を作ってますね。最高ファイトとこれ契約してるんですかね、栗原選手は。そういうわけではないと思うんですけど。まあ、例えば最高ファイトなら世界戦ができますよね。まあ、間違いなくこれ、サンティアゴと栗原啓太選手が決まるのであれば、日本で行いますよね。もしかしたら、これもう今の傾向だと指名試合をやらないで、もうこういう展開になる可能性は十分あり得ますよね。まあ、金額もね、最高ファイトはいいですよ。この可能性もありますよね。まあ、軽量級でね、興行を打てる。まあ、お金が出せると言ったらもう日本ぐらいしかないんですよ。なので、栗原選手は、これはもしかしたらチャンスかもしれませんね。まあ、その前に栗原選手は確か試合が決まるはずですね。この試合をクリアするランキングが一気に上がったとなるともう、サンティアゴと、タイトルマッチあり得るかもしれないですね。順当な指名試合というのはね、あんまり考えられないんですよ、今。はい、こういったところですね。まあ、とにかくね、まあ、ノニとドネア、まあ、見事に負けました。いいところがなく負けました。まあ、ドネアはこれで引退かもしれません。ここまでパフォーマンスが落ちたドネアはもうさすがに厳しいと思います。まあ、ドネアにはね、本当にありがとうございましたといったところですね。はい、それではね、また明日からのね、続報を楽しみに待ちましょう。それでは皆さん、チャンネル登録、あと Twitter、Instagram のフォローもよろしくお願いします。以上です。ありがとうございました。